時刻は4時を回りました。繁栄軍師純英の人生好転ラジオ、ここが私のターニングポイントのお時間です。この番組は毎週素敵なゲストをお招きして、その半生を伺いながら、その方のターニングポイントでどんな出来事があり、何に気づき、どう行動したかをお聞きしています。毎回語られる様々な人生好転ストーリーの中から、ラジオを聴いてくださる皆様の生き方のヒントにしていただきたいとの思いからお届けしております。この番組は短期賃貸 .com 沖縄大家の会、全国経営軍師会の提供でお送りいたします。本日は社会福祉法人太陽の恵み福祉会宜野湾お日様保育園理事長をされている中村健一さんにお越しいただきました。中村さん、今日はよろしくお願いします。よろしくお願いします。なんかはい、いつもね、あちこちでお目にかかるので。そうですね、はい、いろんなところでよく会いますもんね、はい、なのでちょっとこうやってスタジオでね、改めて迎え合うっていうのはなかなかないの で、ね、ちょっと僕緊張してますジュネさんが緊張してで、すごいね、中村さんが、まあ、いろんなところでやっぱり学びを深めていらっしゃるっていうのもあるんですが、活発、プライベートもすごく大事にされるし、うん、仕事も大事にされるし、はい、仕事以外の社会的な貢献だとか、はい、人への、支えとか、そういったところも積極的にされているイメージがあったので、今日その今の中村さんを作り上げたこの人生観っていうのがどういうものかっていうのをすごく楽しみにしてるんですが、はい、今現在されていることも含めてちょっと自己紹介していただけると嬉しいです。はい、はい、自己紹介ですね。はい、はい、では皆さんはじめまして、私は、沖縄生まれ、宜野湾市で生まれ育ちました。で、今現時点では、はい、宜野湾市の様下というところで、先ほどご案内いただいた、社会福祉法人太陽の恵み福祉会宜野湾お日様保育園の理事長で、中村健一として位置づけているところと、あとはですね、その前にその認可外保育園や小規模保育園も運営していまして、うん、でお日様の笑顔株式会社の代表も務めており、チュラさん保育園という保育園も今経営をしております。はい、で年はですね、もう来年1月には、40になるんですけど、事業を始めて今10年目ですね。もうちょうど誕生日来たら10年っていうところ で、 ほう、で今は子供は、三男三女の6名いるというところで、子だくさんでいいですね。はい、子だくさんはい、そんな感じですね。はい、はい、この前フェイスブックの、キャンプかなんか行かれた時のね、そうですね、ヤシガニ捕まえて、いやこんなんでっかいの、ま、遭遇そうそう、で美ら海の方でね、家族揃って写真撮ってる見て、はいはい、いやこんなにたくさんね、はい、子供さんいらっしゃったんだと思って、そうなんです、すごい賑やかだあれみたいなこんなにいるみたいな、いやいや本当ね、はい、幸せのね、塊のような、うん、方なんですが、はい、今のね、ご活躍、今の形、はい、家庭の形も含めてですね、たど、はい、り着くまでいろいろなことがあったと思うんですね。はい、でご自身の人生を振り返ってみて、はい、ターニングポイントってどこにあったと思います？うんうん、そうですね、もう先ほどから話し合ったように、うん、その家庭とか家族とかっていうのが、はい、すごく自分にとっては大きな、その人生にとって大きな存在で、うん、はい、で一番そのやっぱ妻との出会いが、はい、私にとって本当人生を変える、はい、人生のターニングポイントだったなって改めて感じてますね。はあ、はい、奥様との出会いってどんな感じだったんですか？妻との出会いは、うん、私がその保育の専門学校に通い、はい、保育士の資格を取ってですね、うん、で勤めた先が読谷のとある保育園 で、はい、でそこでその私が出会った妻は、うん、その保育園を仕切っていた7つ上の姉さん女房なんですけど。あ、そうなんですね。はい、はい、だからその入った当初は、うん、なんていうんですかね、パワハラ受けたりとかセクハラ受けたりとかなんていうんですかね、なんかすごくいじられた、圧倒的に、はい、強者でしたね相手が
もう可愛くてもいろいろねちょっかい出したくなったかもしれないです、ね、そうです。なんかでもいじめられたような感じがするんですけど、でこの職場の先輩だった方と、はい、やっぱりまあ、ご結婚されるっていうのは、まあ、あれですか、職場結婚っていう形なんですけど、スムーズにやっぱりその辺は行ったんですか。それがですね、はい、まあ入った当初は、うん、そのまあ保育士として、うん、現場でいろいろ頑張ってはいたんですけど、はい、まあ、それはそのまあ仕事は頑張ってたんですけど、はい、まあ、こうなんですかね、私生活に問題がありまして。誰がですか。私の。だからそれちょっとですね、二面性があって。二面性、面白いですね、はい、二重人格とは言わず二面性とは言う、はい、人はよく頑張れるんですけど、うん、やっぱどっかでその歪みがあって、はい、そのお酒に飲まれたりとか、自分を大切にできなかったりとか、あとは手癖が悪いっていうんですかね、女性に対してよく手を出すとか。そうっていう部分があって、はい、でまあその妻には旦那さんがいたっていうね、ほう、はい、だからその旦那さんがいるっていうのは分かりつつも、そのまあ自分にとって魅力的な女性だったので、はい、まあ、一緒にご飯食べに行ったりとか、うん、一緒にお酒飲みに行ったりとかっていう機会が起こってしまったと、うん、はい、なるほど。今の健一さんからするとすごく想像しづらいんですけど、はい、その時に要はお酒に飲まれてたとか、はい、いろんな今と逆の方向にいたっていうのは、はい、何があったんですか。そうですね、一番自分にとって大きかったのが、うん、まあ、これが全てではないと思ってるんですけど、うん、自分が育った家庭環境、はい、うん、がすごく大きいその影響を受けたなっていうふうに、思っていて、はい、で私 の, その両親の関係性が非常に、思わしくなくて、ご両親同士がってことですか。はい、そうですね、はい、母親 の, そのなんていうんですかね、頑固な母親だけど聞いてるふりをしているお母さん と,、うん、すごく本音は弱い、なんだろう、正直者で気の優しい父親だけど、うん、それを隠すというか、うん、なんて言うんだろう、なんだろう、そうだね、隠すために、うん、例えばなんだろう、強く相手に言ったりと、亭主関白的 な, なるほど、旦那を演じていた、はい、で私の父はそれをそのバランスを取るためにお酒を飲んで、自分をそのコントロールしていたっていうね、はい、だからストレスにすごく弱かったので、でなんかそういうの夫婦関係、うん、奴隷のように使われるお母さん、うん、でそれをその何ていうんですかね、脅威の力でコントロールする父親っていうのを見ていて、うん、でそれをまた父親が私たち子供に対してもすごく強く当たるもんですから、うん、それによって私自身も自分という存在を受け入れきれなくなってしまい、ほう、でまたその父の後を追いかけたくないと思いながらも、うん、結果的にその大人になるにつれ、うん、お酒に頼り、はい、自分の価値を気づけなくなってしまう、うん、生きてること自体も本当にどうでもいいみたいな、ほう、明日どうなってもいいみたいな、ほう、まあ、そういう人生がなんか繰り返されてる毎日でしたね。へ、うん、このまあ、ある意味反面教師だったお父さんに対して、はい、だけどそれに近づいていった、はい、でこれからだいぶ変わってるじゃないですか、はい、その価値観変わったってどういうことです。そうですね、うん、このなんでしょう、父を、うん、まあ、否定し続けて、うん、そのなんだろう、自分が不幸になるのは簡単だったと思うんですけど、はい、けどその自分の子供は幸せにしたいと思って、はい、なぜか知らないけど、うん、そのメッセージが自分に降りてきてですね、はい、で、それをするためにはじゃあ、うん、子育てを学ぼうと、ほう、でそれをするためにはじゃあ学校に行こうというところで、はい、専門学校に入って保育士の資格を取ったと。でそれがきっとその自分にとってはまたそのきっかけになってですね、うん、その思いは、保育士になりたいじゃなくて、うん、自分の子供を幸せにしたい、なるほど、っていう思いから、保育士になり、うん、でそこで妻と出会い、はい、で本当に先ほど話した、うん、妻との出会いで、はい、
結婚に至るまでの道のりが、うん、まあ険しかったですね。ああ、まあ、あの奥様は当時、ね、ご結婚されてるということ で、ね、まあ、周りからは当然賛成はされないですもんね、はい、反対を受けてしかなかったですね。うん、はい、で その反対を押し切ってまで、うん、そのまあ、ターニングポイントである奥様をやっぱり添い遂げたいって思ったのってどこですか。うんうん、そうですね、あの本当に、ですね、過去 の、うん、その自分の過ち、はい、一番その後悔していること、はい、人生の中で本当にこれだけが一つ唯一後悔していることなんですけど、うん、その若い頃に、うん、19、20歳の頃に、うん、初めて出会った女性が、うん、あのまあ、私実はあの、初めてお付き合いして、うん、初めてその関係を持った人がその方だったんですよ、はい、19、20歳の女性、はいはい、でその方と、うん、その子供ができたんですね、はい、で子供はできたんですけれども、うん、その時にはもうすでにこの2人の関係はもう壊れてしまっていて、うん、その後になって子供ができたっていうことに気づいて、うん、で私としてはもうこの彼女と一緒に、その子供を育てるっていうのは全くイメージができなくて、うん、でしかもその若さでしかも責任を持てるっていう自分 の、 その自信も何もなくて、うんうん、で、もうその子の命をあの流してしまったんですね。でそれをすごくその後もずっと後悔して、うん、毎年そのお寺さんにね、うん、あの供養しに行くんですけど、はい、でそれを続けていく中 でその今の妻と出会って、うん、でその、関係を持って、はい、その結果、予期せぬって言ったらおかしいんですけど、うん、誰もそのあの認めてくれない子供ができてしまったと、はい、で私にとっても周りにとっても、うん、その受け入れがたいことで、うん、本当に、なんていうんですかね、本来だと、うん、見送くるべきだったかもしれないです、うん、ただ自分にとってはもう約束があったんで、うん、この子を産むって決めた瞬間に、うん、その自分の人生が変わったというふうに思いますね、うん、なるほど、うん、じゃあこの奥様との出会いも、すごい大きいターニングポイントでも あったと、はい、でその次にこの授かったお二人の間に授かった命が大きくまたさらに進めていくっていうことですね、うん、で子供を奥様に産んでいただく、まあ、産んでもらうってなったからどういうふうにやっぱり変わってきました。一番はこの、うん、産むって決めて、うん、でしかもその子供が生まれた時に、うん、その自分のこれまでの人生を振り返って、うん、自分自身が、うん、自分の命に対して、うん、どうでもいい、もう、うん、あのいつ死んでもいい、うん、命を失ってもいいと思うことがたくさんあってですね、うん、本当に、実際、うん、この父との関係、はい、私はその中学校高校の時に、うん、自分の命をその失うか、うん、自分でね自分の命を、うん、もしくはその父の命を奪おうかっていうぐらいのその感覚だったんですね。かなり追い詰められてましたね。そうですね、本当に、うん、でそれを、まあ、今まで救ってくれなかった母親が唯一、うん、その、なんですか、離婚という選択を取って、はいはい、私の身を守ってくれて、うん、それで私は死ななくて済んだんですけど、うん、でそういうなんかあの命の大切さというか、うん、命の存在っていうか自分自身の命に対して、うん、あまり重要視してなかったんですよ、うん、なんですけど、うん、その私自身を通して、うん、その妻との出会いでできた子供と出会った時に、うん、初めてこの世に生まれてきてよかったなと、うん、あの自分はそれをなんていうの命をその生み宿す、うん、新しく生むことができる存在の一つになれたんだなっていう、うん、初めて自分の価値を感じ切れた瞬間だったんで、うん、その子があの生まれたっていうことが自分にとって の、 その生きがいだったりとか、うん、生きる意味とか、うん、価値になったっていうのがその時のきっかけになりましたね。なるほど、うん、すごく深い、ね、気づきっていうかその子供さんとのまた新しい出会いにもなりますからね、うん、で一旦ですねここで CM 入れさせていただいて後半でまた続きの方を聞かせていただきたいと思います。一旦 CM です。民泊、はいはい、運営できなくなったお部屋の集客、空室対策でお困りの物件オーナー様に朗報です。今あるお部屋を家具家電付きのマンスリー物件として活用するために
集客のお手伝いをいたします。詳しくは短期賃貸 .com で検索。繁栄軍師純也の人生好転ラジオ後半です。前半ではですね、健一さんが、奥様との出会いをきっかけに人生観が変わってきたっていう、ことをお話しいただいて、でそのお二人の間に、大切な命第一子が、宿った時、またそれが生まれた時に自分自身の存在価値っていうのがこれまで、認められてなかった部分が、自分がこの世に生まれて、役割を果たしたっていう価値観に、書き換えられていった、その、価値を大きく書き換えてくれたのが、ご神お二人の間に生まれた第一子だったということで、もともとね、この健一さんがこの保育士に目指したところも、なんだろう、一般的にね、就職を決めるときに子供が好きだからっていうことで保育士さんとかを選ぶ方も多分多いとは思うんですけど、それよりもまた深い、自分はもしかしたら過ちを犯すかもしれない、子育てに対して、なんていうの、恐怖心を持ってるところから、授かる、まあ、預かる子供を大切に育てるっていうところから、自分がその学びをね、実践していったところから保育士の道を進んでいって、そこからまた奥様と出会うっていう、あの運命の道がつながってくるんですけど、今ね、最初の方で、お子様が6名いらっしゃるということで、順調にね、ご家庭も繁盛していってるんですけど、第一子を、が生まれて後ってどうでした？今まで、子育て、まあ、仕事ではやってると思うんですけど、家庭とはまた違うじゃないですか、ご自身が家庭での子育てってやっていく時って何か変わりました？そうですね、第一子という位置づけ で、で、まあ、うちのかみさんには連れ子がいて、でその子を含めて6名なんですね。あ、なるほど、はいはい、で私との間には5名の子がいて、でそのなんていうんですかね、子育てをしながら、で夫婦の関係を築きながら、で自分自身仕事を通して、その自分がその日々、なんか積み重ねてきたっていうところがなんか大事にしてきた部分かなっていうのもあるんですけど、その今子供を育てていて、私自身のテーマでもあり、そのなんていうんだろう、すごく大事だなと思うのが、自分らしく生きるとか、その子の生きたい人生をその気づかせるとか、そういうところにすごく重点を置いていて、なのでそのまあ今保育士で保育園っていうその保育に携わっている、子育てに携わっているその立場として、自分自身がその生い立ちの中で、得られなかった、そのなんだろう、自分がどう生きたいかとか、何のために生きてるかっていうのを見失ってしまったんですね、なので、相手にその怒られないようにとか、周りのその機嫌を損ねないようにとか、周りに価値観を合わせて自分をどう生かすかっていうところにずっと身を置いてたんで、自分がどう生きたいかなんて全く見失ってしまってたんですよ、なので自分がなぜ生きてるかも分からなくなってしまったっていうのが、自分のそのこの仕事を、に導かれた理由かなって思った時に、子育てもそうなんですけど、やっぱ保育という仕事を通して、その一人一人が自分の生きたい人生を叶えるために何が必要なのかっていうのを、導くのが自分たちの仕事かなっていうのが今強く感じているところですかね。なるほど、例えばお子様が自分のやりたいこととか自分の人生って、何だろうって模索し始めた時に、健一さんはどういうふうに言葉がけしてます？なんか多分その時その時っていうことよりも、日々のその子たちが育つ中で、自分で自分の人生を選択してるっていう、その積み重ねがその段階を得て、本当の壁にぶち当たった時に自分がどう生きたいかっていうその
課題に対して向き合えると思うので、うん、なのでその日頃からその本人がどう生きたいかっていうのを解いてますね。なるほど、はい、あの一問一答じゃないでその場の回答ではなくて普段からその目を、はい、かけて、はい、そうですね、それを探して、はい、一緒に、その成長の度合いに合わせて言葉がけをしていくっていうことですね、うん、やっぱりちょっとねあの一般的に、お父さんお母さん、まあ、特にお父さんの方は子供との接触頻度って少なかったりするじゃないですか、うん、なので、アドバイスする時も表面的な、ね答えになりがちなところあるんですけど、はい、やっぱりね僕もねあのすごい忙しい時があって、うん、子育てのした覚えがないっていうぐらい、うん、もう本当ね必死に働いてた時があるんですね、はい、でそんな中でやっぱり家内の方に負担とかね、はい、かける、だけど父親の役割としてこなさないといけない部分があるってなった時に、はい、どういうふうに、ね、世の中のお父様方が、はい、心配り目配りをしていくのかっていうので、ね、はい、ちょっと気になったので、はい、ちょっと質問させていただいたんですけど、はい、で健一さんねあれですよね、なんかワンオペママを救う、はい、イクメン園長ということ で、 で、ね、はいはい、また肩書きもあるんですけど、そうです、ね、ワンオペママって何ですか。ワンオペママっていうのは、うん、元々あるこの語源が、はい、ワンオペ育児っていうのがあって、はい、でこのワンオペ育児っていうのの中身が、はい、要は、子育てをしているお母さん方、うん、で旦那さん忙しかったりとか、はい、単身赴任だったりとか、うん、あとは周りにその、うん、頼れる人がいないとか、結構やっぱりお母さん一人で子供のこと、うん、家庭のこと、うん、いろんなものを背負って抱えてやられてるお母さん方が多いっていうふうに、まあ、すごく周りがね、はい、そういうふうに感じ取ることだったりとか情報がね、うん、あったりするんで、うん、それをワンオペ育児ママを略してワンオペママっていうふうに私が作ったんですけど、面白いですね、はい、確かにこのシングルマザーとはまた違う意味で、うん、ご結婚されていても、まあ、していてもしてなくて、はい、要はパートナーがいるかいないか別で、はい、子育てに対して一人ですごく、はい、なんだろう、一生懸命、うんうん、毎日頑張ってるお母様っていう捉え方でよろしいですかね。 で、 ね、はい、でも僕のね家内を振り返ってもやっぱりそういうね情報とか、はい、自分一人が苦しいわけじゃないっていうのが分かって、うん、それをね共有できる人がいるっていうのは、うんうん、すごく大きい、ね、存在だと思うん で、 で、ね、もうこれからねやっぱり健一さんの活動っていうのは注目されていくと思うんですけど、はい、お時間がちょっとね差し迫ってきたので、はい、最後にちょっとね今後、はい、やってみたいこととかなんかインフォメーションとかあれば、はい、聞かせていただけると嬉しいです。そうですね、はい、今まで自分が人生の中で、うん、その感じてきたのが、はい、やっぱりその、一度死を体験してるというか、はい、もうなんて言うんだろう、人ってそのいつかは死ぬだろうと、うん、でそれを見据えた上で、うん、自分の人生一度しかない、うん、でこの一度しかない人生を後悔しないように生きたいっていうのと、うん、自分の人生を諦めたくないっていう思いがすごく根底にあって、うん、でなおかつそれを、まあ、どれだけ幸せに生きられるかっていうのを考えた時に、うん、その先ほど言った、お母さんを幸せにする、うん、女性を幸せにするっていうそのテーマがあって、うん、でその幸せママを幸せにする、女性を幸せにすることによって、うん、自分たち男性も幸せになれるし、なります、ね、子供たちも幸せになれるし、うん、そうすると全ての人が幸せになれるんじゃないかなっていう自分のそのイメージがあって、はい、でそれをするためにはその、まあ、相手を変えるっていうより、うん、相手を自分の思い通りにその変えるっていうよりは、うん、自分自身がどう変わってどうその周りを、うん、周りが変わっていくっていうんですかね、うん、自分自身を変えることによって周りがだんだん良くなっていく、うん、全てが変わっていく、はい、自分も周りに対して答えを求めてた時はすごく苦しかったんですけど、うん、自分にとって何が必要なのか、うん、何を得たいのか、うん、どう生きたいのかって自分に解いていくうちに、はい、だんだんとその自分の人生が明確になり、はい、より幸せになれたっていう今その途中にいるんですけど、はい、それをまた全ての女性の方とか、うん、男性の方とか、うん、そういった育児を通してだったりとか、はい、人生夫婦関係を通して、はい、いろんな気づきを得られるような、うん、その、メッセージを提供できるラジオができたらなと思いで、はい、その今ラジオ番組を、はい、
純也さんの前で前の時間30分、はい、持たせていただくっていう形で今繋がってますね。はい、そうですね。始める最近8月に入って始めましたね。はい、はい、なるほど。この番組をね聞いてる方はぜひぜひ来週からで、はい、そのそうですね、ケンシさんの番組から続けて聞いていただけると、はい、ワンオペママを救う、はい、イクメン園長。なるほど、はいはい、ケンちゃんラジオですケンちゃんです。そういうタイトルになってますんで、はい、ぜひぜひお聞きください。ケンシさん今日は本当ねお忙しい中来ていただいてありがとうございます、はい、もうあっという間のお時間でしたので、はい、またね機会ありましたらビハインドストーリーでもお付き合いいただけると嬉しいです。はい、本日のゲストは中村健一さんでした。これからのご活躍を楽しみにしております。ありがとうございました、はい、ありがとうございました。